へへ。まさかここまで力の差があるとはな。しょうがねえ。今なら他の連中も自分の敵だけで手一杯で気づかれることもねえだろ。ああ、こんなとこで使う気なんかなかったのによ。よく見とけよ。そんで誰にも言うんじゃねえぞ。バンカー